瀬戸康史の動画。今すぐ行って動画消してお願いします。うわCM で絶対に採用されない紹介の仕方。はい、こちらが今日新発売のブガーブガー。はい、こちらが今日はい、こちらが今日新発売のコッペパンクッキークリームです。ベビースターラーメンです。あれ、またベビースターラーメンです。これ何ですか、これ何ですか。はぁーへぇへぇへぇパンパンなんかパン。本日新発売、瀬戸康史の動画。はい、ということで、こんにちは、瀬戸康史です。ですね、久々に、リズム動画的なものをね、商品紹介ラップ的なものをね、久々に作ってみましたけれども、過去にね、その商品紹介ラップとかリズム動画とかよくわかんない方は、下にね、昔作ったリンク貼っとくんで、動画のリンク貼っとくんで見てみてください。このね、今鳴ってたね、この元のトラック、これ俺、実は、ドラム以外は俺全部自分で弾いたから。ウェイ。今日はですね、ついに3月の13日発売しました、こちらクッキークリームね。今までは小豆ジャム、卵ツナ、あとカレーも食べました。カレーくっそうまかった。なんでこいつだけ後に出したんだろうね。クッキークリーム今日出た。えい、ヒラリラリーン出ました。まずはやっぱ開けたいよね。開けます。じゃらーん。うわ、すごいね。これ、まあ、一番注目してほしいのはこれ端っこなのよ。端っこもう全詰まりじゃん。普通ね、ちょっとしょぼいパンとかだと真ん中の方だけちょろってクリーム入ってるだけみたいなのが多いけど、今までのパンはそういうの多かったと思うけど、もうこの攻め感よ。全部もう端っこまで入れました。だからもう端っこから食べればいいんですっていうことなんだけど、一応割ろう。はーい。やー、もうみんなごめん、ほんとごめん、ほんとにみんなごめんね。あー、美味しそう。クリームがもうたっぷり入ってます。それではいただきます。おお、ああ、もうね、ちぎりパン終わった。ちぎりパンの時代が終わりました、今。ちぎりパンに入ってるあのクッキークリーム、本当にここに入れたって感じだ。同じ味。ちぎりパンのパンとこっちのパンだと、俺こっちのパンの方がいいと思うから、これパン、前も言ったけど、これ、ふっかふかのパンだから、柔らかいパン。うん。ちぎりパンの進化させたやつになる。ちぎりパンを重心化するとこれになる感じだね。うん、ただね、正直に言うとですね、俺は小倉曲がりの方が好きかな。ちぎりパンの味なんだよね。ちぎりパンが王者だった時代にもうちぎりパン食べまくっちゃったから、ちょっとね、ちぎりパンの味に飽きてるっていうのもあんのよ。なんかごめんね、なんかうわうわみたいなさ、前みたいになるかと思いきや、いや美味しいんだけどねみたいな。なんかさ、俺が今日買ってきたセブンイレブンなんだけど、あのね、クッキークリームさ、今日発売なのに、もう一個あるんだけど、今日発売なのに さ上から3段目ぐらいのあんまり目つかないところにあるんだよね。で、一番上はその小倉マーガリン、ジャムとかツナ、卵とかで、これをね、今日発売なのに押してないのよ。でも何なんだろうね。まあセブンイレブンにもよると思うんだけど、なんか今日出たよみたいなポップも何にもなしに3段目ぐらいにポンみたいな。気づいてる店員さん、気づいてなかったのかもしれん。なんかクッキークリームか、うん、いいやみたいな感じになっちゃってない。俺もだから、この店売ってないのと思って探したら下の方にあったから、うわって買ったんだけど、
だから第一最初に出てないって時点でなんかちょっと二軍って感じだったのかな、もしかして。だってこれが本当にめちゃくちゃ美味しければセブンイレブンの人だってよし、これ第一弾で出そうみたいな、ね、だからいちごジャムの代わりにこれが出てくるとかっていうのはあったかもしれないけど、だから後で遅らせて出てくるっていうことはやっぱりちょっと第一弾まではいかなかったってことなのかもしれないね、うん、ちぎりパンに似てるしね。はい、ということでございました。意外とあっさり、意外とあっさりです。瀬戸康史の動画。はい、でですね、今日ちょっとまた喋りたいことが1個ありましてですね、こちらでございます。はい、かかっちゃん、ムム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 知らないのよ何にも。ちょっとだから今まで動画で少し触れたことあったかもしれないけど、どういうキャラクターがいるとか知らなかったんだけど、前さこれね、スクールアイドル学習帳っていうのをたまたまねノリで買って、でたまたま選んだこの可愛いねって言った子が、松浦香南ちゃんだったっていう話をしたんだけど、でもそれもね何気に反響が大きくて、瀬戸ラブライバーだったのかみたいなこと言ってる人とか結構いたんだけど、でそれ言われたらさね、なんかあるじゃん、その学校とかでもさ、なんか友達とかにさ、お前あいつのこと好きなんだろ行けよとかさ、めっちゃあいついじられてさ、お前あいつのこと好きじゃんみたいな、自分はそんなことなかったんだけど周りにさ、お前好きなんだろとかって言われるうちに、なんかこっちも気にするし、その言われてる女の子の方もなんか気になっちゃって、結局お互いなんかだんだん惹かれ合ってくみたいなのあるじゃん。もうそれかな、それかなと思って、だなんか SNS 上で、あ、瀬戸はなんかカナン推しなんだなみたいな、で瀬戸もラブライバーかみたいな言われてさ、俺全然興味なかったんだけど、あ、うん、それ言われてるうちに、あ、なんか、俺ラブライライバーかな、俺ライバーなのかな、でしかも俺はカナン推しなんだ、俺はカナン推しなんだなって、だんだんね、すっげえ可愛くない、すっげえ可愛いよねこれ、何これ、お寿司、お寿司みたいなセットみたいなのをこうやってどうぞって言ってくれるの。だから海っていうイメージなのかな、青だしさ、松浦っていうさ、裏っていうさ、その海っていうか水に関係する字じゃん、裏、山水のね、裏だからちょっとなんかこう青で水っていうイメージ、属性だったら水属性みたいな、そういう感じなのかな。好き好き好き。もう一個実は欲しかったの、俺全部集める気はなくて、今あれだよ、 SNS 上でさこれ検索するとこれ10枚あるんだけど、全部で10枚全部揃えましたっつって、でお菓子をさ2個買わなきゃいけないので、俺恥ずかしくてさ、本当はじゃがりことか本当なんか対象商品のお菓子がいっぱい書いてあって、どれにしようかなとかお菓子選びたかったんだけど、なんかさ今俺が買いに行ったのはさもう8時朝の8時とかで、俺が行ったセブンイレブンもさもう出勤前の人とかでもうなんかごった返してたのよ。これからお仕事行きますみたいなサラリーマンとか OL の人とか、あとはいろんな学生とかがいっぱいいる中で、俺ねそうさ、なんかみんなあんま買わないのよ。でこれ上の棚にこう置いてあってさ、でいっぱい10枚こう重なってる感じでさ、で俺なんかさ人いっぱいこれから仕事行くぞモードになってる人たちの中で、俺普通の格好で行ってさ、カナンちゃんどれからみたいなさ、すげえ恥ずかしいよねこれね。なんか旗から見てたら、あの人はなんかこの松浦カナンって子が好きで、その子のクリアファイルス明かしに来たんだと思ったら、めっちゃ恥ずっとなって、で俺だってこれ買った時はしずえさんと一緒だったのよ。だからしずえさんに買ってきてもらったの。でも今日は俺一人で行ったから、一人でこれクリアファイル漁ってさ、でこれあこれだってさ、でお菓子じゃあお菓子も買わなきゃなってさ、もう恥ずかしくて、じゃがりこがいいんだけどなと思って、もじゃがりことか多分ねみんなね取っちゃって、その対象商品が減ってたの。だからそのさこれのコーナーのすぐ隣に置いてって目についてさ、ベビースターラーメン2つ、別に特にいらねえさ、特にいらねえベビースターラーメン買っちゃったんだよ。熱っ。あんでね、もう一個欲しかったのよ。んで全員が載ってるクリアファイルっていうのもあるんだけど、やっぱりなかった。でこれ昨日かな、月曜日3月の12日から配布開始だったと思うんだけど、もうなかったね今日の朝行ったら。だから本当当日に行くべきだったんだな、結構減ってた。でも逆にさ、全員のやつを買わずにこれしか買ってない、はいこれしか買ってないね、ってことはもうなんか俺完全にカナン推しじゃん、完全にカナン推しになっちゃってるじゃん。だから出会っちゃったから、他の子も可愛いかもしんないけど結局出会いじゃん。だってこういうのの登場人物俺どんだけ語んの、どんだけか、コッペパンの動画だよね、ラブライブの動画じゃないよねこれね。いやちょっと言わせて、
これね、全員可愛いのよ、出てくる登場人物全員可愛いんだけど、結局だから俺が出会ったのはこの子だったから、だからこの子を押すべきなの。ということで、クッキークリームね、皆さん今日発売なんで、まあ、興味ある方は食べてみてください。あーそうだ、昨日も言ったけれども、前言わなかったんだよね、カロリーめっちゃ高いんでね、あの端っこまで入ってるってことはカロリーめっちゃ高いんで、あと糖質51です。これ物によって違うと思うけど51です。俺ダイエットをね、今年の頭じゃないです、去年の頭がダイエットしたけど、あの51は食べちゃダメ、うん、食べちゃダメです。糖質が、まあ、炭水化物って書いてあるけど、糖質がその一桁台のやつを探して食ってたからね俺は。で外食もせずに、外食したとしても肉魚とか、あと静江さんにあのダイエットスープみたいなの作ってもらったりしたけど、もう50なんか食おうもんならこれ1個でも一撃で終わりです。もう今までの苦労が全部パーになるぐらいの糖質入っちゃってるから、ダイエットしてるって人はもう絶対やめてください。本当にそれぐらいもう糖質のインパクトすごいんで、まあそこも気をつけつつね、食べていきましょう。はい、ということで以上、瀬戸康史おります。コッペパン、クッキークリーム、そしてもう俺としてはちょっとこっちの方がテンション高かった松浦カナオン氏になりました。じゃあの